どうも、大人は黙って箱買い、ザオリーマンです。今回は食玩の新シリーズが発売されたので箱ごとまとめて買ってきました。組み立て済みの稼働ユニットモビルジョイントを搭載したモビルジョイントガンダムというシリーズになります。ちなみに箱買いは全10個入りとなっております。種類はモビルスーツが4つと拡張強化パーツの EX パーツが4つの全8種類となっております。お得な箱買い、いざオープン。はい、開封してみました。全8種類ちゃんと入っていました。1つ当たりのお値段は税込み649円となっております。食玩は最近少し値上がりしましたよね。こちら側がモビルスーツの本体になっています。この単体でもガンダムが完成します。さらにこの EX パーツを組み合わせることでパーフェクトガンダムにもすることができるようになっています。その他にも通常のザクを高機動型ザクにしてみたり、ジョニーライデン専用ザク2も高機動型ザク2にすることができます。ジオングは EX パーツを使うことでパーフェクトジオングにすることができます。これは盛り上がってきましたね。ちなみに本体の素材は食玩でよく使われている ABA 素材となっております。他にもジオングは腕を飛ばしたりもすることができるみたいです。それでは早速作っていきましょう。ぜひグッドボタンもお願いします。それではガンダムから開封していきます。工具は不要になっております。久しぶりの食玩、いざ参ろう。1ガム。食玩って値上がりしましたけど、これでもまだ安い方ですよね。いや、クオリティが高すぎますよ。ちなみに説明書は付属していません。箱の裏に記載がありました。箱の裏もいいんですが、できれば G フレームみたいにウェブにしてもらいたいんですよね。説明書はこんな感じ。開封して並べてみました。ランナーは全部で3枚入っています。見落としておりました、小さいランナーが2枚入っていました。あと完成しているのが5パーツ。大きすぎてショッキングなホイールシールが1枚入っております。頭部のツインアイの色分けもホイールシールに頼るような形になっています。こちらが今回の主役のモビルジョイントというものになっております。関節の動き方はどことなく G フレームに似通った感触になっていますね。下半身と上半身でフレームが分けられているので、ウエストをひねることができる作りになってます。ディティールもかなり細かく入っていますね。それでは作っていきたいと思います。まずは頭部から組んでいきます。2パーツ構成、ブレードアンテナの中央や、あとセンサー部分、あとツインアイもホイールシールでの対応になっています。このキットはホイールシールが大量ですね。今回はレビューになるので、シールを貼らないとどれぐらいの色分け再現度なのか見たいので、シールは貼らないでいこうと思います。最後に完成見本と見比べて見ていきたいと思います。ボディのモビリティジョイントに頭部を接続していきます。ボールジョイント、肩、足の関節パーツも接続、ボールジョイント、あっという間に組み上がってきます。足パーツは2パーツ構成、スリッパパーツも2パーツ構成、スリッパと足パーツはボールジョイントで接続、足裏は肉抜き穴が全開しております。足パーツを本体に接続していきます。ボールジョイント、ハンドパーツを接続、ボールジョイント、ハンドパーツは関節フレームと同じ色でガンメタっぽい質感になっています。肩アーマーは1パーツでスライドして取り付け、フロントアーマーは2パーツ構成、リアアーマーとサイドアーマーはくっついていて1パーツになっています。足パーツに接続、カットしたパーツ類は一通り接続が完了しました。なんだか色合いが白すぎるのは気のせいでしょうか。なんかこのシリーズすぐ終わりそうな気がする。あ、これ言っちゃダメだ。バックパックは1パーツ、ピン2つで接続、右手にビームライフル、ビームライフルのグリップが未だかつてないぐらいに丸くなっております。でも持たせたら見えないはず、はみ出て見えちゃう。左手にはシールドを持たせると、バックパックに差し込むこともできるようになっています。なんか全体的にチープなんですよね。何なんだろう、なんかチープ感が否めない。未だかつてないぐらい色分けがされていないガンダム完成しました。バンダイの開発時の気持ちを表すと、ボディは作ったけど、あとはちょっとめんどくさくなって、まあガノタだったらまあ何出しても買うでしょうっていう感じで商品化した感じですかね。動かして可動域見ていきたいと思います。食玩にしては確かに可動域はかなり広めになっているのかなといった感じですが、ちょっと色分けがひどすぎて、うーんっていった感じですね。頭部もしっかりと動いてくれます。公式のページには動くのが売りだという風には記載があったんですけれども、確かに動かしてポージングを取らしてみると楽しくなってきますね。また下には 3mm ジョイント穴があるので、アクションベースで飾れるようになっています。続いて完成見本と見比べてシール補填箇所をチェックしてみたいと思います。ホイールシールでの補填は全部で13箇所、アンテナからシールド、フロントアーマーにつま先までシールを貼る必要があります。
これをキッズが買って楽しくシールを貼る姿を想像したら微笑ましいですが、対象年齢が15歳以上ということもあるので、おじさんがシールを必死にハリハリする姿を想像すると複雑な気持ちになりますね。ABA 素材が使用されているので注意が必要ですが、筆塗りで塗装したりするのも面白そうですね。続きまして、ガンダム用の EX パーツを組んでいきます。組み合わせることでパーフェクトガンダムにすることができます。それではいざ、オープン。1、ガム。ガンダム用の EX パーツ開封して並べてみました。ランナーは2枚入っています。あとなんと2つ折りになっている大量のホイールシール。完成しているパーツは全部で6つ入っていました。それではパーフェクトガンダムへ乾燥していきたいと思います。乾燥するにあたってバックパックやリアアーマーを外していきます。肩アーマーも外すと、フロントアーマーも外す、足パーツも外すと、ほとんど全部嵐ですね。足パーツは新たに作っていきます。ボールジョイントで接続、本体に取り付けていきます。腰部アーマー類も新しいものを取り付けていきます。肩アーマーも追加装甲を取り付け、胸部の増加装甲は既存のパーツの上から接続ができるみたいです。バックパックのキャノンは簡易的な組み立てが入っています。モナカ根元のパーツも2パーツ構成、ビームキャノンは軸で接続、側面には動力ケーブルを接続。動力ケーブルは微妙に隙間が空いちゃう。バックパックを接続、ピンが2本、単色のシールドも用意されています。ジョイントパーツで前腕部に接続、反対側の腕は既存のシールドを取り付けていきます。パーフェクトガンダム完成しました。通常のガンダムは真っ白だったんですけれども、パーフェクトガンダムは足回りを中心に塗装がされている箇所が多数あります。可動範囲は武装類がついていたり、足回りが少しごつくなっているので若干狭くなっているかなというぐらいになっています。ビームキャノンも上下に稼働してくれます。続いてシール補填箇所をチェックしていきます。ホイールシールでの補填は全部で20箇所ありました。ガンダムのパーツを利用しつつフルアーマー化するかと思ったら、ボディと頭部以外はほとんどパーツの総入れ替えで、少し色が増えていますが、シールドは単色だったりと、ストレートで組み上げるだけだと少し物足りない感じがしてしまいますね。 G フレーム同様にパーツ表面のモールドやディティールは細かいので、墨入れがよく映えそうかなと思いました。続きまして、ジョニーライデン専用ザク2を作っていきたいと思います。ザク2の場合は EX パーツを使うことで高機動型ザク2にすることができます。ちょうど今ジョニーライデンの機関の漫画を読んでいたので、ジョニーライデン専用機を作るのは嬉しいですね。もしまだ読んでいない方がいたらめちゃくちゃおすすめです。とっても面白い。特にシャア専用機のデザインは本当にたまらないぐらいかっこいいです。それではいざ参ろう。おっ、1、2、ゴム。開封して付属品を並べてみました。ランナーは全部で4枚、組み立て済みのモビルジョイント、ショルダーアーマーのスパイク部分も色分けがされています。頭部はもうほとんど完成している状態で入っています。あとホイールシールが1枚付属します。それでは早速作っていきましょう。それでは頭部から組んでいきます。少し寂しすぎるので物合いだけはシールを貼っておこうと思います。動力パイプを接続。ザクは設定色が賑やかではないので、色分けはそんなに気にならない作りになっていますね。ボディにバックパックと動力パイプを接続していきます。動力パイプはバックパックを取り付けた後に接続する方がうまく取り付けられますね。頭部を接続、ボールジョイント。続いて腕パーツを接続、ボールジョイント。お次は足パーツ、内側にはフレームが入っています。外装パーツは挟み込むタイプ、合わせ目が発生しますがよく見たら段落ち処理がされています。足パーツを接続、ボールジョイント。肩パーツはワンパーツで被せるのみ。スパイクアーマーをフレームにスライド。あと可動域ですが、関節の至るところにボールジョイントが使用されているので確かに動く作りにはなっています。飛んでいるポージングとか結構映えますね。よく見てみると足裏にも 3mm ジョイント穴が開いているので、アクションベースで接続することができますね。続いてシール補填箇所をチェックしていきます。ホイールシールでの補填は9箇所ありました。かなりシンプルな設定色ではありますが、腕や足パーツに黒色がなく赤一色になっています。このシリーズはスリッパ部分は必ずシール補填がつくみたいですね。それではザク2用 EX パーツ B というものを見ていきたいと思います。ジャイアントバズが楽しみですね。他にもバックパックや足回りのパーツも付属しているみたいです。それではいざ参ろう。オープン。1、ガム。開封して付属品を並べてみました。ランナーは全部で3枚、胸部パーツとバックパック、
ジャイアントバズ、あとホイールシールが1枚付属します。それではジョニーライデン専用高機動型ザク2へ換装していきたいと思います。エースパイロットの憧れ 06R 型、いざ参ろう。それではジャイアントバズ持たせてみていきたいと思います。持たせるといっても握り手に差し込むのみとなっています。ジャイアントバズのグリップが最初から角度がついているので、持たせるだけでもかなりかっこよくなりますね。あとジャイアントバズはバックパックにもマウントさせることができる作りとなっています。反対側にもマウント用の穴が開いているので、 EX パーツを2つ買ってジャイアントバズを2つマウントすることもできそうです。可動域に関しては足回りが少しごつくなっているので、可動範囲が結構狭くなっています。続いてシール補填箇所をチェックしていきます。シール補填は4箇所で足パーツオンリーでした。造形はいいと思うんですが、成型色の色が惜しいなと思ってしまいます。パッケージのようなマットな質感の明るいレッドだったらかっこいいんですが、艶消しを吹くだけではパッケージ通りにはなりそうにはないですね。最後に食玩のシリーズで並べてみました。 G フレームとガンダムコンバージになります。サイズ感はガンダムコンバージより少し大きいぐらいかなと思います。 G フレームの完成度が高いだけに、今回の新ブランドモビリティジョイントも期待して楽しみにしていましたが、まあいいとは思うんですが、 G フレームを作った時のような感動はありませんでした。まだパーフェクトジオングもあるので、楽しくこの後作ってみようと思います。またこのモビリティジョイントについてご意見があればコメントで教えてもらえれば嬉しいです。最後までご視聴くださりありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。